ています白い船、こちらは長崎税関所属監視取締艇再開です。不正薬物、銃器など海外からの密輸を日々取り締まりをして長崎の海を守っていただいている税関の船になります。続けて水上オートバイが来ていると思います。こちらの水上オートバイ PW レスキュー所属サーフライダーと補佐案になります。 PW レスキューは NPO 法人長崎県水難救済会並びに海上保安部と一体になりながら海難事故撲滅と救助活動を行っています。また子どもたちを海での事故から守るため海の安全教室も開催しております。私たち水上オートバイ PW レスキューも水難救済カーのメンバーとして日々活動しております。水難救済会所属同じく救助船の極竜という船は本日このペーロン選手権大会にて人命救助のため警戒に当たっております。続けてやってきました船、長崎県水産部漁業取締室所属取締船大鳥です。長崎の豊かで美しい海を密漁から守るために日々県内の海をパトロールを行っております。白い船、長崎県警察所属出島です。長崎県警からお願いです。子供だけの海や川での水遊びは絶対にやめましょう。海や川で遊ぶときはライフジャケットの着用をお願いいたします。続けてやってきました黒い小さなタグボート、先長海運株式会社所属タグボートムツキです。長崎港内にて船のパーツを中心に輸送業務を行っております。こういう小さな体ですが引っ張る力は大きい力を持っております。続きまして緑色の小さな船、五島運輸株式会社所属作業船五島です。長崎港内で大きな台船を曳航して貨物を運び長崎港の輸出業務を日々支えております。帯匠船長、手を振ってください。長崎小型船安全協会所属プレジャーボート第五朝日丸ほか協会所属船5隻になります。長崎小型船安全協会の会員は安全な長崎の海を目指し海上における事故防止のため日々安全活動を行っております。
ご来場の皆様、このようないろいろな船が長崎港では活躍をしております。ご覧になっていかがだったでしょうか。最後に正面で展示放水を行ってくれている船をご紹介いたします。正面左の青いタグボート、東海マリンシステムズ株式会社所属、エイセン朝日です。長崎港をはじめ長崎県内外で大型栄光船として活躍をいたしております。